はい、こんばんは。こためりチャンネルの太郎です。今日はですね、8月の8日、火曜日ですね。現在の時刻は夜の9時、21時となっております。明日ですね、なんか台風接近してるんで、その前にちょっと今週最初に行こうと思って、今日やってきております。今日はですね、平田クワガタ狙いで最初にやってきました。このフィールドは久しぶりに来たので、見るかどうか分かりませんが、ちょっと、頑張ってみたいと思います。最後までご視聴よろしくお願いいたします。なんか完全に時期で止まったんね。煙があった。ここはここやな。横はここは。あ、そっちもここあった。うん、ここに。俺こっちを。こっちにこっちは。うん。ないね。なんかあった。いや。出てない。いや、重機で組み合わすの？何取らなくて。ここ傷つったか。重機ですね。あ、こっちに出た。食べた時は大きい。それでもない。それでもないね。今年はそこか。いや、重機出てねえよ。重機はね、出てない。覗いてみようか。うん。
じかな。ちびひら。そう、ロロロロ。だね。ほらほら。いいんじゃない。でもどれなのかわからんね。60あるかい。そうじゃある。うん。ここあるかな。ほら。うん。 60。ね。60ありそうですね。申請中です。はい、先ほど取れた答えですね。ちょっと測ってみます。はい。ゼロに戻しました。微妙やね、でも。60だこんぐらいやな。うん。どうやろう。今で60。いや、もうちょっと開けたらあるかもしれない。60ありました。はい、60ありました。ほら。ちょっと分かりづらいですが、60あります。ここ、鉄が使えてます。はい、60ちょうどありました。はい。こっちもある。ちょっとでかくね。でかそうですね。どげん。ああ、でかそうだな。何個でも。わかんねえ。ちょっとでかそうやけど。いやそうだね。どうなんか同じぐらい、同じぐらいに見えるけど。はい、こちらの方にもおりました。もういないのかな。はい。そうですね。測ってみますね。先ほど取った平田ですね。ゼロ戻しました。ゼロですね。はい、こちら。いや、ないね、これ。55とか、そんなもんじゃないと。うん。ほら。うん。まっすぐして、57ぐらいですかね。ちょっと、57ぐらいです。はい。はい、57です。はい、そしたらですね、本日の採取はここまでにしたいと思います。今日はこちらのですね、一箇所のポイントのみで、撮影させていただきました。もうちょっとお分かりだと思いますが、ちょっと風がですね、だいぶ強くなってきているんで、もうそろそろ我々も、もう帰宅しようと思います。
で、先ほど、捕獲した個体ですね。まずこちら1匹目ですね。元の場所に、入れします。そうですね。で、こちら、60ミリ強のやつ、こちらですね。処理します。はい。そしたら、ですね。はい。そしたら、今回の動画はここまでします。最後までご視聴ありがとうございました。次回の動画もぜひよろしくお願いいたします。またお会いしましょう。バイバイ。